街の景色は君の目にどう映るの？今の僕はどう見えるのね？くるみ、誰かの優しさも皮肉に聞こえてしまうんだ。そんな時はどうしたらいい？よかったことだけ思い出して、やけに年老いた気持ちになる。とはいえ暮らしの中で今動き出そうとしている。歯車の一つにならなくてはな。おー、希望の風消し壺は増える。それでも明日は胸に震える。どんなことが起こるんだろう、想像してみる。